ってって迷ったけど、さすがにキャンプでそれは完全冷凍食品はどうしたらいいの？冷凍の焼き飯飯ばっかり。そうね。はい。持ってきたの？準備しといて。本当はね。あれ暗くて全然見えない。結構な量だ。鍋敷き忘れたな。油借りてもいいですか？油いいわ。調味料全部忘れてしまった。あ、うわ最悪。は？なんだ。見てください見てください。は？見てください。なんだ。なんてやってたんだけど。鍋って言ってたの？すき焼きで。うまそう。おでん。はい。さっきこぼしたチャーハン。シャリトマトのキャンドルみたいな。あ、これ。はい、このままだろうね。はい。バケツみたいなの入ってる。
あ、うわ最悪。はなんだ見てください見てくださいは見てください。なんだなんてやったかなんだけど。鍋って言ってたのすき焼きで。うまそう。うめえ。はい。さっきこぼしたチャーハン。これはい、このままだろうね。はい。バケツみたいなの入ってる。惣菜ってって迷ったけど、さすがにキャンプでそれは完全冷凍食品はどうしたらいいの？冷凍の焼き飯ばっかり。そうね。はい。持ってきたの？準備しといて。本当はね。やべ、暗くて全然見えない。結構な量だ。鍋敷き忘れたな。油借りてもいいですか？油いいわ。ちなみに全部忘れてしまった。